な粒しかついてないんですけど、大体収穫量はどのくらいですか？ Très élégant, avec ce grain qui est exceptionnel cette année et qui nous promet du Beaujolais nouveau, d'une grande finesse et d'une ドメーヌ・グリサブロンの当主ドミニクさんに今年のボジョレ・ヌーボーの出来について聞いてみたいと思います。 Oui, donc nous avons récolté cette année nos meilleurs raisins depuis 10 ans, d'une qualité extraordinaire, des raisins très très mûrs, très très bons Beaujolais Village Nouveau 2015. 匠の作り手ドミニクさんの作るボジョレ・ヌーボーでは今から味わってみたいと思います。色合いから全然普通のヌーボーとは違う深みがあります。甘い香りに満たされてます。本当に色も濃くて、飲んだ時に力強かったから、なんかボジョレ・ヌーボーとは全く思えなかったんですけれども、Donc on peut regarder la couleur, on a un rouge très profond qui reste même sur les bords du verre. Au nez, on sent des arômes très fruits rouges, très mûrs. ドミニクさんも自分の醸造人生で最も出来がいいボジョレ・ビラージュ・ヌーボーができたということで、本当にね、自信満々な一本だと思います。今回タンクから出たてのヌーボーですね。出たてのヌーボーですね。もうね、ここ出来たてのこう色とかも見ていただいてもすごいやっぱ濃いなっていうのね、他のでもすごい伺います。もう注いだ瞬間から香りがね、非常に高くて、ここからも伝わってきますね。試飲をしたいと思います。いや、すごい果実のこう酸味と果実味のバランスが良くて、美味しいですね。美味しいです。濃縮感があるんですけど、すごく舌触りが滑らかで飲みやすいワインですね。片山さんいかがですか？体にスッと染み込んでくるような本当に自然な味わいだなというふうに感じます。寺さん、今これ酸化防腐剤が無添加というような話があったんですけども、ボジョレ・ヌーボーは非常にこういうのって珍しいですか？そうですね、他ではほとんど聞いたことないですね。今回のこのボジョレ・ビラージュ・ヌーボー、なんかある有名なレストランなんかにも卸してるって聞いてるんですけど、実際どういったところに卸してますか？ Ce Beaujolais Village Nouveau 2015 est servi chez Georges Blanc pour accompagner ses meilleurs plats. Restaurant 3 étoiles nous apprécie fortement dans notre Beaujolais Village Nouveau 2015. Et je vous invite à le découvrir au Japon également, dans vos verres. フランスの三つ星レストラン、そうですね、最高峰ですね。もうそういったやっぱ星付きのレストランにも卸していながら、もう本当に今回収穫量が非常にやっぱ少なかったということで、数も本当に限られているこのボジョレ・ビラージュ・ヌーボー、ぜひ日本の皆様にもね、楽しんでいただければと思います。こちらのボジョレ・ヌーボーの特徴は何といってもアッサンブラージュになります。それぞれの区画に分けたワインをですね、テイスティングしてアッサンブラージュすることになりました。C'est d'où il sortait avant. .今回このアッサンブラージュで出来上がったボジョレ・ヌーボーを今から試飲をしていきたいと思います。パスカルさん、ビノスの選んだ
こちらの2つのねボトルなんですが、ちょっとアッサンブラージュしてもらいたいと思います。で今回こちら選ばれたワインなんですけども、ビノス女子ワイン代表の金本さん、どんなワインが今回選ばれましたか？今回は10番のタンク、これが5人のアッサンブラージュ対満場一致で決まった濃くて甘みもしっかりある10番の果汁です。それから26番目の、タンクのワイン、これがとってもアロマティックですごく香りが豊かだったので絶対入れてほしいと思って決めました。じゃあこちらボジョレ・ヌーボーをじゃあ今から試飲したいと思います。色もねすごいしっかりとしていて、今回もいろいろ試飲した中でこのワインが一番素直で、いろんなお客様にボジョレ・ヌーボーの楽しさを伝えられる味わいになったのかなというふうに思います。最後にシャテルスさんから私たちの前に今幻のシャテルスのビラージュ・ヌーボーが届きました。このビラージュ・ヌーボーはシャテルスの畑の中でも最も小さな限られた区画のブドウだけを使用して本当にわずかしか作られていません。しかもそのビラージュ・ヌーボーを毎年樽熟成をしてもらっているんですけれども、今年は例年よりも2週間ブドウの収穫が早くできたということで、樽熟成期間も通常の2倍の時間をかけてしっかりと樽熟成されておりますので、複雑味のある味わいが期待できます。早速このビラージュ・ヌーボーを試飲したいと思います。深いしっかりとした色合いが出てます。すっごい濃いですね。濃いですね、そして香りが今までボジョレ・ヌーボーを飲んできたのが信じられないぐらいスパイシーで複雑味のある雰囲気が出ております。渋みもしっかりとあって、なんだかこう新酒とは思えない風格を感じさせるボジョレ・ビラージュ・ヌーボーに仕上がったかなと思います。ぜひ新酒としてももちろん美味しいんですけれども、10年ぐらい寝かせてからゆっくりと楽しんでいただくこともお勧めいたします。これからですね、毎年予約でほとんど完売してしまうシャテルスが作るロゼのボジョレ・ヌーボーの試飲を行いたいと思います。ロゼのヌーボーは毎年女性にも大人気で、私もとっても楽しみにしていたヌーボーです。楽しみですね。すぐパスさんお願いします。お願いします。すごい綺麗なピンク色ですね。まだタンクから出たてなので少し濁ってるんですけれども、鮮やかな色合いっていうのは今でもすごく生き生きとしてます。フレッシュフルーティー、その一言につける味わいですね。果実味たっぷりで酸もしっかり乗ってるので、もう冷やして美味しくいただけると思います。今年も数が限られているので、数量限定で早期完売が予想されております。ぜひすっきりとボジョレ・ロゼ・ヌーボーを楽しみたい方はお早めにご予約をよろしくお願いいたします。じゃあペードギオの、畑に来ております。こちらの、畑なんですが、グランクラと言いまして、片山さん、はい、ついにたどり着きました。樹齢112年のあのグランクラの畑でございます。いつもね長年ずっとギオのボジョレ・ヌーボーをテイスティングしている会長、本当に今年はどうですか？毎年楽しみにしてましたけど、今年は本当に素晴らしい年だそうで、やっぱりこうワインにその年の良さ出てますね。もうね、今年の2015年のボジョレ・ヌーボー、相当果実味しっかりして期待できると思います。今回のギオさんのこのビラージュ・ヌーボー、このグランクラの112年の古木のねブドウが入った本当にね素晴らしいヌーボーなんですが、早速ちょっと試飲してみたいと思います。美味しいですね。ボジョレとは思えないこう複雑な余韻までしっかりと楽しめるような仕上がりになっているなと思います。
ワインも私が今まで飲んできたジオさんの中でも本当に、最高レベルの品質じゃないでしょうか。もう今年2015年のねボジョレ・ヌーボーはもう本当に過去最高感動ヌーボーをぜひ皆さんにお届けしたいと思います。 Bonjour, je m'appelle Laurent Guillot, je suis vigneron dans la commune de Villiers-Morgon, dans le Beaujolais. Je vous présente ma vigne des Grands Crans, une vigne qui a plus de 105 ans aujourd'hui. Donc elle a la particularité de produire des raisins, des petits raisins qui sont très concentrés et très mûrs. Le millésime 2015, c'est un millésime exceptionnel. Je pense que c'est une des meilleures années de notre vie. C'est un millésime qui est très concentré, les raisins sont très mûrs, c'est vraiment exceptionnel à notre goût. On est très très content de ce millésime. Donc je souhaite une très très bonne dégustation à tous les clients. Merci beaucoup.